んにちは、あいこです。今日も動画を見てくれてありがとうございます。今回の動画ではサーボモーターでプロペラを回す方法を学びます。動画の流れとしては、まずアニメーションワークベンチについて説明した後に、実際にフリーキャドを使ってサーボモーターでプロペラを回す方法を学びます。動画を最後まで一緒に進めていただくと、このようにサーボモーターに取り付けられたプロペラを回す方法を学ぶことができます。それでは早速始めていきましょう。まずはじめに、こちらの動画をご覧になられていない方は、部品を組み立てる方法という動画をご覧いただくとスムーズに学習できます。こちらの動画では A2 プラスワークベンチを使ってサーボモーターにプロペラをこのように取り付けました。今回はアニメーションワークベンチを使ってプロペラをこのように回転させる方法を学びます。まずこちらのプレイサーダイアログを使い、サーボモーターに取り付けられたプロペラに対して動きの条件を与えます。次にマネージャーダイアログを使い、動かすスピードを調整します。最後にフォトグラファーダイアログを使い、真上から見た時のアニメーション写真を撮影します。ここでもしまだフリーキャドをダウンロードしていない方は、再生リスト内にあるフリーキャドを始めるを最初にご覧ください。またフリーキャドはダウンロードしたけど、これから初めて操作するという方は、再生リスト内にある簡単に部品を作ってみるを参考に、まずは操作に慣れることをお勧めします。さらに操作には慣れてきたけど、スケッチの描き方をご存知でない方は、再生リスト内にあるスケッチから部品を作るから始めるとスムーズに学習できます。それではアニメーションワークベンチを使ってプロペラを回転させてみましょう。まず最初にアニメーションワークベンチをインストールします。メニューのツールをクリックをし、アドオンマネージャーをクリックします。ワークベンチーズのタグをクリックし、下の方にあるアニメーションをクリックします。インストールをクリックし、ワークベンチサクセスフリーインストールドゥという表記を確認をして、クローズをクリックします。フリーキャドを再起動してくださいと表記が出るので、OK をクリックし、フリーキャドを再起動します。ワークベンチをクリックするとアニメーションがインストールされているはずです。アニメーションをクリックします。ドキュメントを開くボタンをクリックをし、部品を組み立てる方法で作ったプロペラとサーボモーターの組み立てというファイルをクリックをし、オープンをクリックします。コンボビューのプロペラ001をクリックをし、プロパティビューのデータタグにあるプレイスメントをクリックします。右にある3つの点マークをクリックします。平行移動量が X は 5.2mm、 Y は -6.3mm、 Z は 32.7mm となっています。また軸が -5E-16、1、-1.5E-15 となっていますが、これは X がほぼ0、Y が1、Z がほぼ0という意味なので、Y 軸と設定しても同じになります。ここで軸を Y 軸に変更すると、このように変化はありません。また、X 軸に変更をすると、このようになり、Z 軸に変更するとこのようにプロペラの位置が変わってしまいます。そこで軸は Y 軸とします。こちらに書かれた平行移動量の X が 5.2mm、 Y が -6.3mm、 Z が 32.7mm、 軸が Y 軸、角度が90度の各値をどこかにメモをします。次に OK をクリックします。プレイサーダイアログをクリックします。コンボビューにマイプレイサーが現れるので、こちらをクリックします。プロパティビューのデータタグ内にある
ベースのターゲットをクリックします。右にある3つの点マークをクリックします。プロペラー001をクリックをし OK をクリックします。これで動きを与える部品がプロペラー001と指定されました。次にタイムの値を0にします。プロペラが動きましたが、これは時刻0秒の時のプロペラの位置になります。パラメータのプレプレスメントをクリックをし、右にある3つの点マークをクリックします。先ほどメモした値を入力します。平行移動量の X に 5.2mm、 Y に -6.3mm、 Z に 32.7mm と入力をします。また軸を Y 軸と変更をし、角度を90度と入力をして適用をクリックします。するとプロペラがサーボモーターにしっかりと取り付けられました。 OK をクリックします。コンボビュー内のマイプレイサーをダブルクリックします。フォワードをクリックします。プロパティビューのタイムの値が変わり、プロペラが動きました。この動きの起動はプロパティビューのファンクションで定義をします。アークは回転軸に対してどのように回転するか、 XYZ は平行移動を表しています。サーボモーターの回転軸の周りをプロペラが回転するようにしたいので、 XYZ の値はそれぞれ0になります。そこで X に0と入力をします。アークにタイム ×360 とありますが、これはタイムが1の時に回転軸の周りを上から見て左回りに360度回転するという意味です。ここでは右回りに回転させたいので、マイナスタイム ×360 に変更をします。再びフォワードをクリックします。どうやらサーボモーターの軸とは違う軸の周りを回転しています。ここでパラメータのロッドセンターの左にある三角マークをクリックします。回転の中心軸が XYZ ともに0となっています。先ほどプロペラを X 方向に 5.2mm 平行移動し、 Y 方向にも -6.3mm 平行移動したので、ここでも X に 5.2 と入力をし、 Y に -6.3 と入力をします。ここで Z 方向の平行移動はしてもしなくてもどちらでも構いません。今回プロペラは Z 軸の周りを回転させます。そのため回転の中心点は Z 軸上のどの位置にあっても回転には影響を与えません。再びフォワードをクリックします。サーボモーターの軸の周りをプロペラが回転しました。次にこちらのマネージャーダイアログをクリックします。コンボビューにマイマネージャーが現れるので、マイプレイサーをドラッグ&ドロップしてマイマネージャーの中に入れます。マイマネージャーをダブルクリックします。ランをクリックをするとマイプレイサーで定義した動きが実行されます。またストップをクリックをすると止まります。最後にフォトグラファーダイアログをクリックをします。コンボビューにマイフォトグラファーが現れるので、ドラッグ&ドロップをしてマイマネージャーの中に入れます。マイフォトグラファーをクリックをし、選択された状態でプロパティビューのデータタグを見ます。カムディレクションはカメラの位置です。例えば上から撮りたい場合はカムディレクションをクリックをしトップに変更をします。カムヘイトはカメラの位置です。大きいほど物体から離れ、小さいほど物体に近づきます。ここではそのままにします。次にアウトプットにある FN をクリックをし、右にある3つの点マークをクリックします。
力させたいファイル内に移動をして、ニューフォルダーをクリックします。撮影する写真につけたい名前を入力します。ここではトップイメージと入力をして、クリエイトをクリックし、オープンをクリックします。フォーマットは画像の種類です。ここではピングのままにします。またサイズ X とサイズ Y は画像の大きさを表します。例えばこの場合は 640×480 の画像が出力されます。これで設定は完了です。ランをクリックします。先ほど指定したフォルダ内にトップイメージという画像が生成されています。ここまでが今回の内容です。今回の動画を見て参考になったという方はぜひ高評価よろしくお願いします。またこのチャンネルでは無料で使える CAD ソフトの使い方をご紹介しています。私自身が知りたかった情報を頭の整理を兼ねて動画にまとめています。 DIY やものづくりに活かせる情報を配信していますので、最新の動画をご覧になりたい方はチャンネル登録のボタンをクリックしてください。ちなみにチャンネル登録は無料です。このチャンネルを応援したいという方もぜひチャンネル登録をお願いします。それでは次回もお楽しみに。